その目をアナログ的につなげるっていうのは実はコスト削減っていう意味もあるんですけど、間仕切り壁とか、そこにつく建具とかを減らすということで、効率を下げようという狙いもあるんです。でその狭くなってしまう空間をどう生かすかというので、こういうガラスとかでこう連続感を出すということで、なるべくこう、そんなに狭く感じないような空間にしようという狙いでやっています。これはダイニングキッチンにはすごく窓がいっぱいたくさん開いていて、上の方にちょっとこれ夕方の写真なのであんま分かんないですけど、そこにもホットライトがあるんですね。ホットライトがあって壁にもこう大きい窓があって、そう、まあ、昼間は本当にこうすごく明るいので、そんなに全然狭くていいと思うんですが、この階段の方にも大きい窓があって、こういうのがすごく上の方から光が入っているので、かなりこのスペースは明るいスペースになっています。ここにちょっとカーテンレールも見えますが、ここでこう仕切れるです。
使い方をこうどんどん変えていけるような住宅ってことで、それは僕はまあ割と普段から考えていることでもあるんですけど、この住まい手の方も割とそういう生活を今されていて、まあ、いつも寝室に寝るとかじゃなくて、まあ、寝る場所もこう季節も変わったりとかっていう生活もそのされてた方なので、そういうまあ成長、子どもの成長とかですね、住まい方に合わせていろんな風にこう生活使い方を変えていこうということで、割とこう何でも使える場所がこういっぱいあるような作りをしようということで、設計をしてちょっとこの辺りが多分進めるとはかなり点かなというふうに思います。